マカタワ川、別名ブラック川は、アメリカ合衆国ミシガン州オタワ郡の定地地方を流れ、マカタワ湖に至り、最終的にはミシガン湖に流れ込む川。主流の長さは16.8マイルである。マカタワという名は、先住民である、ネイティブアメリカンの言葉で、黒い川を意味した、モックアイタワグゴミを不正確に温射したものである。この一帯には、 ヨーロッパ人の入植以前には、オタワ族、オジブワ族、ポタワトミ族などの部族がいた。マカタワ川緑道と称される川沿いの回廊上の区域は、多数の公有地や、私有地からなり、野生生物の保護や、水辺における人々のリクリエーションの場となり、グリーンハイウェイとなっている。マカタワ川沿いで、一般に、立ち入りが認められている場所としては、アッパーマカタワ自然地域、 放送池、アダムスストリートランディング、リッジポイントコミュニティチャーチ自然地域、パウパウ公園、ウィンドミル島、ウィンドウ、オンザワウォーターフロント公園、ダントン公園、コレン公園、コランド州立公園などがある。マカタは川緑道に沿った公共区域の管理には多数の組織が関わっており、そこには非営利組織のアウトドアディスカバリーセンター、マシタワグリーンウェイをはじめ、 小田和郡公園リクリエーション委員会、ホランド市、ジーランド認可軍区、ホランド認可軍区、パーク軍区などが含まれている。この小さい川は、ホープカレッジの学生たちがザップルと呼んでいる、毎年恒例の綱引きが行われる場所である。ありがとうございます。